いつもあれだよね、あれだよね、いつも愛してるからとかって言われちゃうから、ね、あれだよね。これ撮ってるのはどのぐらいにやってるの？俺ぐらいにやってるの？はい、いたね。一人、二人いるよ、教室に。あ、そう。やっぱり、撮れないんだろうな。いや、撮れないか、転職したか。うわー、ゆらで入るな。はい、これ。あれ、すいません。すいません。これ、これなんか、ネタみたいな。あら。あ、ごめんなさい。はい、すいません。久しぶり。あとライスのショー。はい、塩ライス。あとチョコパフェ。チョコレートパフェ。はい、今一つ。チョコレートパフェいくから。あ、先にもう持ってきた。あと、スムカルビ2人前ください。スムカルビが2人前。あと、サンチュサラダ。サンチュが一つ。はい。あとキムチ。キムチ。あ、はい、キムチが1。はい。はい、以上で。以上ね。はい。お待ちください。あれをさ、なんだっけ。はい。あれをその、なんだっけ。ほら、ステーキ。ステーキ。生みたい。食べちゃったよ。ステーキのいいやつを食わしたんだよ。そしたらさ、食わないんだ最初。食え。無理やり食ったら柔らかくて美味しいとか言ってた。すごいじゃん。いっぱい入ってる。ね。それファミリーセット。うん。こっち先食べちゃう。これ何？同じ。これ。これ一番美味しいカルビ。カルビ。これカルビ。これもカルビ。あ、もうちょっとこっちが来たらいいか。もうちょっとこっちが来るよ。サラ兄弟サラです。もうちょっとこっちが来る。ではもうちょっとこっち。はい。あれ。あの焼き、なんだっけ、焼肉のマサ、マサトって、マサ、マサヒが、ほら、カナマサ、カナマサって言ったって、な、肉が美味しくないよね、よったね、あれやっぱ安いもんな、ノリたちやっと食ったよな、ノリやな、ああ、ヒラマサ、で例えばその仕事であんなガタガタよく一時使わないじゃないかよ、そういう世界の違いがあるわけで、うん、で。勉強しないと、え？こんな内容、こんな表現で使うのみたいなさ。なのになんかそういうところに、まあ正直言ってあぐら返した時にあったよね。で、なんか。で、やっぱりちょっと勉強して、その学術用語を覚えなきゃいけねえなとかさ。うん。じゃあこれが仕事にどのくらい生きるかっていうと、まあ、半分生きないんじゃね？違うんじゃ。コンピューターにもあるんだよ。あのパソコンの一種二種とかってあるんだよ。で、じゃあ受かったら、一種受かったら、じゃあ素晴らしいことでできないんだよ。うん、それが、やっぱり